何があった?賊に襲われ、食べ物を奪われたのです。米粒一つ残らず。そやつらはどこへ行った?北東の森の中へ。盗みを働いたことを後悔させてやる。殺してはなりません。賊も生きようと懸命なのです。 約束はできぬ。 よくぞご無事で。取り返したぞ。お米、最後に口にしたのはいつのことだったか。盗まれたのではないのか。どうかお許しを。たばかったとは。このような時に賊に食わせてどうするのです。それに殺さぬように頼んだはず。致し方なかった。ああ、私のせいで。嘘をつかずともお主を助けておったぞ。これきりにします。 信じてください。
侍、どうぞこしらへ。 面白い話を知っておるようだな。アザモで会うとは驚いた。お互い民が求める地へ行くようで、あなた様にも益ある話。 音に聞こゆる弓取りなり、さとき車にて矢先外れず、弓矢八幡の覚え意図めでたく弓取りに鎧を賜る。軽けれど敵ことこの上なし。殺しも海賊浜辺の村を略奪し、アザモ浦の民を皆殺しにせんとす。 走り散れど、忠頼公を八幡の鎧をつけ、一人で立ち向かう。海賊ども押し寄するに忠頼公を引き固め矢を放てば、およそい殺し、残りし者の刀も鎧を通らず。幾年の後、忠頼公往生の程八幡の鎧も消えうせっけり。 人の曰く、忠頼公の末裔なる者これを持ち、ただ対馬を守る強者の訪ね来るを待つ。
紫の冠という地が忠頼公の言い伝えの中に残されています。そこは阿座物北にあり、紫の菊が先になれ忠頼公もよく参られたとか。
Hey!
Legium Hacinta.